なかなかすごくいいと思う。いや、そういうところじゃなかった。さ、別のお皿に入れてちょっとアンチョビを炒めたいんでよろしい？勢いが大変なんだよ。いくよ。もっと思いっきりね。い
違う、やりやすかった。ちょっと多分これ向きの問題では油が足んねえんじゃない？多分違う、折れるようになっちゃったかもしれない。いくよ、はい。いくよ、ほっ、さっきほら、ほっ、あよ、ダメだ、これダメだ、やべや今だ今。べ、いくよ、で両手に10厘。もしかしてお前誰だってそっちのが出るか。コツンってやってあふれる。あー隠れた早くあ、外しちゃった。
回切ると使っちゃうか。はい、こっちでみんなで食べて。はい。